ゴール前、遠野、遠野がいます。ファンマ、そしてここも決まったか、遠野。右に振るサロモンソン。さあ89分が経過しています。中に入れてくる三國が待っている。高さがある、遠野。あの中盤を任された佐藤雄平、今日はキャプテンマーク巻いていますが、さあここは遠野が高い位置で待った。遠野がボールを持ってドリブルでかわして右足シュート。いや素晴らしい。に対して前線に対して囲われるようになると攻撃の厚みとあとは動かし方の傾き、はい、まあ、ですから多くの人数でどう攻めるかというところですね。さあ湯沢前を見た、遠野がいる。白いボール素晴らしい。さあ収めて逆まで持ってきました、サロモンソン高い位置、折り返しマイナスだ。さあここも前線ポンと大きいボールを入れていきます。こぼれたところも回収します。松山から上がってきたサロモンソン、低いクロスを上げて遠野のシュート。ありますよね。そうですね。さあここ奪ってから早いです。いいボールですね。つながって遠野、遠野前を向いているが徳永手を出してしまったが決まりました。ダイレクトのボールがつながっていく。遠野、遠野、サポーターからは大きな投資。その遠野から左サイド田辺、低いボール、遠野決まった。ファンの皆さんも大きな手拍子。さあこのボールを運んで大きな歓声、手拍子に変わります。シュート。フランマー競り勝つ、遠野が先に触る、遠野の左足。